おはようございます。近いと。あ、そうだそうだ、私ちょっとだけ書いたんだ。わあ、綺麗。じゃあ、さらってくれます。監督の竹下さんです。竹下さんです。竹久さん。竹久。竹久。まさき。まさきです。まさき。まさきさんです。まさき。よろしくお願いします。来什么？你打。リンゴ的な。ガラス的リンゴ。ガラスのリンゴを見つめる。皆さんよろしいですか？お願いします。これをちょっと触ってこんな感じで押してまた歩き出す。でここで曲がってでリンゴを見てでもリンゴは抜くんだってでこう抜いてこう。じゃあ、あいつか。君の心に吹く風も激しく降り注いだ雨も二人なら乗り越えてゆく永遠に感じる時を抱いて上手誰？私チームはこれ一番上手。もう繋いで、僕は花見た後にもうほぼ同じことですね。アランが書いたってことが大事だから。もう私下手じゃん。一回やりたい？太い上あも書いてもらいます。ありました。ありました。どう？バランス悪いでしょ。頑張ろう。頑張ろうぜ。頑張ろうぜ。ありました。やってますよ。いいですよ。ご飯食べろうぜ。何や？ご飯食べろうぜ。食べようぜ。ご飯食べようぜ。肉食べようぜ。肉食べようぜ。力があるぜ。あるぜはあるで仕事は頑張ろうぜ。あ、こっち。入れます。よろしくお願いします。見せました。1、2、3、こっちで。木が高いし歩いてちょっと大変ですけど、でも大変は大変。でも顔はとてもリラックス。ああ、気持ちいいな感じ。はい。はい。皆さん頑張ろうぜ。頑張ろうぜ。頑張ろうぜ。はい、頑張ろう。はい、行きましょう。行きましょう。頑張ろう。オッケー。